君は一つの選択をした。その結末に満足？これが望んだ未来の形？君はこれまで途方もない君を繰り返してきた。この世界がそうであるように、君も今回もまた大切なものを失ってしまった。悲しいかい？できるものならもう一度やり直したい？それとも永遠の今でいたい？見てくれ、ついにウロボロスストーンの発動に成功したんだ。ノア、ノア、ノア！あと3ヶ月、それだけあれば。ノア、ノア、ノア！見てくれ、ついにウロボロスストーンの発動に成功したんだ。まだ未解明の部分は多い。秘めた機能があるのかもしれない。だけど今のこの状態でも十分すぎるほどの力を放っている。これさえあれば女王陛下から託された思いを成就できる。世界をメビウスから取り返せる。ああ、その通りだ。あと3ヶ月、それだけあれば。見よ、無力だな。その程度の力でこの流れ変えられるとでも思ったのか？流れの中にあるものよ、委ねよ、お前の全てを。おはよう。まだ寝ていてもよかったのに。ああ、おはよう。食べる？ああ、起きてすぐは苦手なんだっけ？いや、もらうよ。明日はいよいよメビウスとの決戦だね。長かった私たちの旅もこれでようやく終わる。大丈夫、まだ3日もあるんだよ。それだけあれば私たちなら大丈夫。流れの中にあるものよ、委ねよと言ったはずだが。何をだ？これで何度目になるか。
よ。そんな、俺は、俺は。世界を変えようと思ったんだ。誰のために？彼女のために。でも逃げた。ノア、僕たちを裏切るのか？俺たちはお前を信じてここまで来たんだぞ。ノア、僕たちを裏切るのか？私たちを待ってるぞ。ウロボロスストーンの力、俺たちはお前を信じてここまで来たんだぞ。ノア、ノア、どこにいるんだ、ノア。自分のためじゃなかったの？違う、これは俺じゃない。自分しか見えていなかった？違うんだ、俺は、俺は。でも変わっていった。私たちの思いの結晶だもんね。決めてよ、得意でしょそういうの。新しい世界へとつながる新しい命。元気な声だな。外まで聞こえてたよ。父親にかな。母親にだろ。私たちの思いの結晶だものね。新しい世界へとつながる新しい命。ああ。名前どうする？まだ決めてなかったよな。決めてよ、得意でしょそういうの。え、いや、俺が名付けるのはやめた方がいいと思う。だと思った。じゃあ私が
いい？うん。この子の名前はね、どうか未来があなたと共にありますように。ミオ、父さんはここまでだ。わかるな。だけど、父さんと母さんの思いは、命は、お前へとつながっている。お前は、一人じゃない。辛いこと、苦しいこと、いろいろなことがこれから先お前を待っているだろう。もう無理だと諦めかけることもあるだろう。それでも歩くんだ。仲間を見つけ、一緒に歩き続けるんだ。父さんと母さんがそうしたように。いつでもそばにいるよ。
なぜ俺は泣いている？なぜあんな顔をしている？もう一人の君はこうだったんだよ。もう一人の俺？過去の君さ。過去の俺。そして選んでしまった。続けばと。時が止まればと願ったことはないか。人の前には常に道が二つある。人の前には常に道が二つある。右か左か。選んだ先には何がある？希望か絶望か。繰り返し繰り返し、途方もない数の選択を、お前は、人はこれまでしてきた。結果に満足できればそれでいい。しかし、満足できない場合はどうする？打ちひしがれて嘆くか、怒りをたぎらせるか。時が止まればと願ったことはないか。永遠に今が続けばと。聖人を、世の断りを超えてもなお現れるお前たち二人の命、我はそれにとても惹かれたのだ。我が名はゼット。メビウスを滑る者、叶えよその願い。お前は選択した。永遠の今を。
君はメビウスになった。共に永遠の今を生きるために。本当にそれでよかった。もう一度時が止まればと願いたい。なぜ君はここにいるの？もう一人の君と別れて、なぜ君たちは存在しているの？知りたいと思った。何を？笑顔のわけ。それが俺が送り人になった理由だから。教えてよ。友達がいたんだ。ランツやユニア、ヨランと同じくらい大切な。ノアはまだ行くのかい？え？僕はここでいい。クリス？いいって何が？ありがとう。クリス、あの時なんで笑ったんだろうって。クリスだけじゃない、ヨランだって。それを知りたくて。だから送り人を続けてきた。ずっと思ってた。残された俺たちを哀れんで笑ったんだって。かわいそうだね。ごめんね。僕は先に行くよ。辛いだろうけど頑張って。ずっとそう思ってた。でもミオも笑ってた。今ならわかる、あの笑顔の意味が。満足だったんだと思う。最後のその時が俺たちに託したんだと思う。未来を、みんなが笑顔でいられる世界を作ってくれって。でもそれって悲しいよ。そんな笑顔しか選べないなんて。いろいろあっていいはずなのに。今のこの世界が笑顔を選ばせない世界なら、限られた未来しか選べない世界なら、そんな世界を俺はぶち壊したい。あの笑顔に応えたい。だからここにいる。もう一人の君と同じ道は選ばない。もしかしたら選んでしまうかもしれない。でも変えてみせる。何があっても。それがミオが俺に託してくれたことだから。たった一人になっても、たった一人になっても、だったら。一緒に歩こうよ。
M。ごめんね、髪少し伸びちゃったけど、一緒に歩いてくれるかな、ノア。ミオ、まさか、お前は…ウロボロス？あの時か…あの時お前たちは…ならば…塵となったのは…分かっているはず。彼女は、もう一人の私はそこにはいないわ。これが私たちの記憶。遥かな昔、この世界が囚われてから連綿と続く私と彼との思い出。私はどうしたらいい？あなたは、いいえ、あなたたちは後悔、後悔、こうありたかった、こうであるべきだったという私と彼の思いの結晶。本来は存在しえないはずのあなたたちが今こうしてあることがその証。それで私に？でもそんなことをしたらあなたの命は。彼にとっては私との時が全て。終わらせたいの、もう。私たちメビウスはこの世界で生きる人々の命があってこそ成り立つ存在。命の向こう側にある多くの思いなど誰一人として気にも留めない。ただむさぼって削り取って滅びの時を伸ばしているだけ。だから消えるべきだと。私が消えることでほんのわずかでも彼にこの思いが届くのなら、それで十分。あとはあなたたちが歩いてくれる私と彼が行くべきであった道を。二人の行くべきだった道。信じられない。 N と M は
一人のノアとミオ。私はもう一人の私の思いを受け継いだ。彼女の全てをあなたに届けるために。全てだと答えてくれ。なぜ選んだ？なぜそっち側にいる？何のことだ？感じたんだ。この手にあの感触は、思いは幻なんかじゃない。だけどあんたはメビウスになった。顔色一つ変えず命を刈り取るメビウスに。だからこそ聞きたい。あんたには残っていないのか、あの時の思いが。もし残っているなら俺はそれを。思いだと？俺の。俺の思いならとうの昔から変わらずここにある。お前だミオ。お前との時こそ俺の全て。そうか、消えたか。消えてしまったのなら再び紡げばいい。俺とお前の時を最初から。ノア、我が残影よ。お前が彼女を縛るのならば、お前を消滅させ奪ってやる。俺の身を。ああ、奪うまでだ。その女は俺のものなのだから。言葉だけじゃ届かないのか、ミオ。ミオちゃん。ミオ、本当に本当にミオちゃんなんだね。心配かけてごめんね。こうするしかなかったから。感動の再会はそのくらいにしとくんだな。やけに熱いやつがこっち睨んでるぜ。状況はなんとなく推察できるが、後できちんと説明してくれよ。ああ、もちろんだ。言葉が届かないのなら選ぶべき道は一つしかない。俺はあえてそれを選ぶ。ミオ。ええ、覚悟は決まってる。ありえない。 Z の力が及ばないなんてこと。調子に乗りすぎだよ X。 俺たちだって。だがメビウスこそ世界そのもの。世界にあるべき俺はただ一人のみだ。奪い返し俺の身を。その目の前に立つ者すべて切り捨てる。避けられるか。やるじゃねえか。ほら、これでどうだ。何？
き進む。限界が近い。かかし崩し。もう一度暴れしてやるか。かかし崩し。いやだ。わかった。ありがとう。無心にせん。逃がさない。前に出すぎだよ。前に出すぎだよ。おじいさん、間違えた。これでどうだ。無心にせん。逃がさない。これでどうだ。前まだやれる。いけるよ。固有種。我々の無力を感じて。すぐに助けるからな。はじいた。やらせないな。ノア。いつも。一旦したよ。はじいた。攻撃一旦。みんな準備はいいか。任せて。ここで決める。いい案があるんだけど。よし、それじゃあみんな行こう。僕が先手を切る。この作戦はどうだ。作戦を考えた。この戦法で攻める。任せろ。僕が先陣を切る。本気で行く。
終わりじゃないぞ。これで決着をつける。全てを断つつもりか。命の上に成り立つメビウスを、この世界を、世界が命を縛るなら世界を断つ、それだけだ。立てるわけがない。この俺が、俺たちが行けなかった道だぞ。何が道だ。行かずに逃げたくせに。何？本気なら行けたはずだ。進もうとしなかったあんたに、世界の、命の何がわかるってんだ。なぜ私と入れ替わったのかわかる？あの牢獄、あれはあなた自身。多くの人の命を刈り取りながら永遠に続く支配。支配だと。彼女はそんなもの望んでいなかった。ただ限られた時はあなたと共に生きたかった。それは叶っていたはずなのに。だからお前に命を渡したのか。俺を拒絶してまで。拒絶じゃない。あなたのことを彼女は理解していた。あなたの悲しみを断ち切るために私にこの体を与えてくれた。自分が消えることで永遠ではなく今を共に生きたい。それをあなたに届けたくて。俺を残して行きながら、何が今だ、何が共に生きたいだ。消えてしまっては全てが。そうさせたのはあなた。気づいてよ、ノアなんでしょ。なぜ私の思いが届かないの。コアに損傷？役立たずな。でも N はオリジンの剣を持つもの。ここで消えてもらっては困る。だよね、 Z。 仕方ない、こうなったら。真の姿か。やっぱりケベスと同じ機械。あったりケベスでは全く歯が立たなかったんでしょ。今度こそは逃げらんないよ。
じゃねえか。何？みんな準備はいいか。やってやるんだ。何言ってんじゃねえか。ここで決める。この作戦でどうだ。やった。僕が先陣を切る。合わせてやるぜ。
一撃で。あの剣、やっぱり間違いない。一体誰があんなものをあいつに。小細工を浪しても無駄だ。キャッスルはもう俺たちのものだ。小細工ねえ。勝ったつもり？は？ねえ、サイゴッペって知ってる？汚い言葉で趣味じゃないんだけど、これがそれなんだよね。アナイアレイター、アグヌスにもあったのか。あったりけど、何を撃つつもりだ。標的はね、ここだよ。シティ、どうしてシティの場所が。まさか。仲間までも撃ったのか。お前たちに何がわかる。静かに生を全うしたいだって、自然な命を守りたいだって。そんなものは力のあるやつだけの特権だ。静かに生きられないやつはどうする。このざわざわを抱えたまま死ぬまで生きろってのか。何にもない私には選ぶ資格すらないんだよ。だったら全部まとめて消えちまえ。シャナイア、あなた、どの道お前らの命は私らの手の中。後悔の二文字背負わせて必ず刈り取ってやるからね。もうあいつらに手段は残されてないって油断した。大丈夫だよミオ。誰が。おーい、てめえら。この声、ゴンド戻ってきたぞ。ゴンド、無事だったのか。それはこっちのセリフだよって、どうやらうまくいったみてえだな。もしかして。あ、そいつが教えてくんなきゃマジでヤバかったぜ。そうか、
ミオが。モニカさんたちは？そっちも心配ね。シティの現在地はここだ。地面の裏側？どうやってこんな場所に？シティはそれ自体が巨大な鉄巨神なんだよ。その気になれば世界中どこでも移動できる。そうだったのか。規模のでっかいコロニーかと思ってたぜ。この事実を知ってんのは私やクソ女とごく限られたもんだけだ。いつ何時裏切り者が出ないとも限らねえからな。裏切り者？さて、なぜかは聞かねえ。つうかあれか？あれが理由なら全く理解できねえ。一歩間違ってりゃシティは全滅してた。落とし前きっちりつけさせてもらうぜ。しゃないよ。いいかい、セナ。ノア。これはシャナイアが選んだ道だ。ここで終わりじゃない。彼女の言った通り、ここが始まりなんだ。だから立って。届くかはわからない。だけど俺たちでやれるだけやってみよう。うん。俺は本当にミオを救えたんだろうか。時を止まってくれ、そう願ったんだ。ただただ無力で、時が止まればこの瞬間が永遠に続けば、あるはずのないことを願ったんだ。あいつともう一人の俺と一緒だった。私にはこれで十分。やっぱり二人は。 M と最初に戦った時、あの時から
私たちは入れ替わってたの。そうか、あの時は本当に M だと思ってたよ。すっかり騙されたっていうのは良くないな。とにかく全く気づかなかった。真剣だったよ。絶対に失敗できない。少しでも疑われたらノアたちはあの場で殺されていた。彼女の思いを無駄にするわけにはいかなかったもの。 M の思い、彼女が知る N の全てをノアに渡して、メビウスの輪を、永遠の呪縛を断ち切ってほしかった。失っても失っても断とうとする思い、悲しみの淵に立って悲しみの果てに立つものを打ち破る力を持ってほしかった。悲しみの果てに立つものか。彼女はノアならきっとモテるはずだって信じていたわ。だからお互いに全力で成り代わって思いをぶつけたの。あの時確かにありがとうって、あれはミオじゃなくて M の心からだと思う。つかの間だけど、今の私になってノアに私の思いを渡して、ノアから思いを受け取って、だからありがとう。そうか、 M の言葉は私の言葉、私の言葉は M の言葉。命は消えてしまったけれど、その記憶も思いも私の中で生きている。来て、見せたいものがあるんだ。ん？ここ？ ここの記憶をノアに渡すかどうか、 M が最後まで悩んでいた場所。でもやっぱり渡そうと思う。ここは N の全てだから。 N の全て？ ここはね、かつてシティがあった場所なの。シティが？ 昔のね、その頃のシティは今よりはるかに繁栄していた。とても多くの人が暮らしていた。つまり今よりはるかにメビウスの脅威となっていたと。目の前にあるのは
お前の望みだ。命はまだない。吹き込むのはお前自身だ。シティの人々の命を、俺にそれをやれというのか。何をためらう。この場に存在していること、それ自体がお前の選択、永遠の今を選んだ者の姿なのだ。答えはすでに決まっているのではないか。残念だ。待ってくれ。シティの人々は N や M、 はるか昔にウロボロスとなった者たちの子孫、 Z はメビウスとなった2人の存続と引き換えにシティの人々の抹殺を命じたの。失いたくないんだ。失いたくないって、これだけの命を、私たちにとって最も大切なものを失ったのに。君もメビウスとして存在している。俺と同じなんだ。そうやって閉ざすのね。私たちの永遠が刻した未来を閉ざしたのね。もう消えることはできない。大切なものがこの手に二つ、そんなの選べるわけがないじゃないか。進めるわけがない。でも選んでしまった。正しかったかどうかなんて誰にもわからない。後悔。うん。残したその思いが俺たちになったんだな。うん。とても悲しいことだけれど。でも M は笑ってた。変えてあげたいよね。ああ、今度こそ届けてみせる。決まったよ、新しい目的。いいかな。ふん、行為は許せない。
同情だってしたかねえな。だけどもっと許せない奴がいることもよくわかった。ゼット選べないものを選ばせるなんてひどすぎるよ。ありがとう、みんな。決まったみてえだな。返しとくぜ。ところでよ、Z ってのは何なんだ？全てのメビウスの長みたいなものだ。M が見せてくれた記憶の中であっただけだけど、どのメビウスとも違う途方もない力の持ち主であることは分かった。そいつが、ええ、私たちの本当の敵、世界の全てを決めるものよ。決めた奴がいるってんなら教えてくれよ、そいつのこと、そいつの居場所を。一仕事終えたって感じだな。ああ、これで補修工事に入れるだろう。そっちじゃねえよ、こっちだこっち。ミオのことか。あの時、改めて自分は無力なんだと痛感したよ。どうすることもできなかった。でもなんとかなったろ。君たちがいてくれたからな。おい、なんだ、そういうこと言えるんだ。当たり前だ、僕を何だと思っている。出会いに意味を見出したいか。何それ。以前ノアが言ってた言葉だ。見出せたのか。願いも一つは叶った。ああ、だが道半ばだ、まだたどり着いてはいない。油断はできねえな。猶予みたいなものと認識している。ま、なんとかなんじゃね。随分と楽観的になったな、ユーニ。もっと繊細なタイプだと思っていたが。頼りになる奴がそばにいるからね。あ、そ、
それは誰のことを教えてやんねえ。え？髪切ってほしいって？こんなに綺麗なのに？髪は女の命ですもん。簡単に直近していいものじゃないですもん。そうじゃなくて迷ってるの。切るべきか切らざるべきか。なんで？好きにすりゃいいじゃん。ダメダメ、もったいないよ。この体はもう一人の私が託してくれたものでしょ。勝手に切っちゃっていいのかなって。それすごく大事なことだね。うん、この髪はもう一人の私だけど。だけど？すっごく洗うのめんどくさい。は？え？もうなんでこんなに長くて平気なのかわかんない。洗うのめんどくさいし、朝バサバサになるし、トイレだって大変だし。ああ、なるほどね。ミオちゃんで、どう思う？どうってノアにでも決めてもらえば。ノアは関係ない。これは私の問題。もしかして背中を押してほしい？引き止めてくれてもいい。分かったよ。私たちで決めてやる。その代わり後で文句言うんじゃねえぞ。うん、言わない、絶対。天空の砦？ええ、アグヌスの女王が眠っている場所。これがそこへ行くための鍵。身を投じたとて消えることはできない。それがメビウスの定め、分かっているはずです。あなたは人で会った時一度会ってますね。女王陛下、私はこれから長い眠りにつきます。ゼットの手から逃れるために。これを。私が再び目覚めるとき、それは世界が変わるとき。そのときまでどうかそれを託すべきものに託してください。託すべきもの？あなたの前に必ず現れるでしょう。なぜ私に？あなた、いえ、あなたたちならばきっと本当のあなたたちに出会えるはずだから。本当の俺たちか。しかし場所がこことはな。ガンマやナインのすぐそばじゃないか。なんで今まで奴らに察知されなかったんだ。
砦の周囲は黒い霧が充満している地域、砦自体も光学的に遮断されている。そのおかげよ。それも M さんの記憶？うん、彼女から受け継いだもの。そっか。ゴンドは M のことを？ああ、ずっと前から知っていた。それを私に託してくれたのも M なんだ。てめえらは最後の希望だって、あたしたちに力を貸してほしいって。気の遠くなるような長い間、ずっと女王の言葉を守ってたんだろうな。だからお前さんも俺たちを待っていたって。あえてあそこを出ずに。まあな。千の命かってあれは？かっけえだろ、ああいうの。なんだよ、とんだがっかりだぜ。だと？準備が整ったら出発しよう。メビウスはまだ存在している。ミオの命の心配がなくなったからといって悠長にはしてられない。だろ？ええ、そうね。ねえみんな、うん、実は砦の他にどうしても行きたい場所があるの。どうしても？君がそこまで言うとは。そんなに重要な場所なのか？コロニーオメガ。オメガってまさかまだあるの？ミヤビと過ごしたあのコロニー、メビウスの Y が支配するコロニーを、もう一人の私が教えてくれた。ミヤビはそこにいる。ミヤビってミオと同じ送り人だった？選択はノアに任せるわ。砦を最優先にしてくれてもいい。これは私の問題だから。ああ、分かったよ。行こう、オメガへ。ミオがどうしてもって言うのなら、それが今俺たちがすべきことだ。ありがとうノア。ないよ、オリジンの剣だなんて。おかげでいい恥かいたじゃないか。予想外のことは起こるもの。実に興味深い。どうすんのさ、このままにしとくとか言わないよね。受け入れることだ。外にあろうと内にあろうと流れのままにな。あんたいつもそうだよね。これが我という存在だからな。なら好きにさせてもらうよ。ウロボロス、私たちが与えてやったってのに。あ、なんだよワイ。まずはこの私に。俺抜けたんだよな。ロッキーセブンも？うん。まあそんなとこも。
全然変わってない。当たり前も形なんて飾りも。飾り？人間もウロボロスも変わんないもん。抜く前からメビウスの力効かなかったもん。ああ、うん。ラッキーはただのきっかけも。本当に大事なのは抜く者の思い。分かってるなら聞くなもん。リクって何者？見たまんま普通のノポンに決まってるもん。普通のノポンがこんなもの持ってる？だから師匠から預かっただけもん。本当に？嘘ついたとこでリクには何の得にもならないもん。何がおかしいもん？いや、いいよ。そういうことで。もう引っかかるものいいもん。でも、分かった気がする。ん？俺たちがこれから先も大事にするものがさ。リク、ありがとな。素晴らしい。一切の迷いなきその立ち筋、動き、さすがです。特にあなた。あなたを目覚めさせて本当に良かった。みやび、私の可愛いしもべ。あなたの奏でる調べで導いてください。幼き、無垢なる者たちよ。こんな障害もクリアできないのか、みやび。基礎を怠るからそうなる。コロニー外周を20周、今すぐ行ってこい。送り人ですか？ああ、そうだ。なぜ、訓練の成績だって誰よりも良かったはずです。決定事項だ。でも入れ。みやび、今後コロニーシータの送り人はお前たち二人にやってもらう。軍務長、もう一度言うが、これは決定事項だ。
作風覚えた？うん、まあ。もう吹ける？大体は。すごい。ミオのパートの方が難しいのに。私なんて12小節目のとこがうまくできなくて。そういう話いいから。あ、明日のユニゾンちゃんとやってくれればいいから。そうだよね。ごめん。明日までに苦手なとこを練習しとくね。行こうか、ミオ。なずき。何？楽器の手入れ？うん、明日も戦闘だから。もったいないよね、あんだけ機敏に動けるのに。どんくさいみやびと一緒に送り人なんて。軍務長も何考えてんだか。あ、まあ、あんたは気楽に構えときなよ。後方にいる分死なずに済むんだからさ。なずき、明日のブリーフィングみんな待ってるよ。あ、わかった。じゃあね。なんとか今日も生き残れたな。さあ帰ろうぜ。ポイントかなり溜まったんじゃねえかな。さて来週だっけ。命を集めてくるのに、私たちは楽器を奏でるだけ。全然コロニーにみんなに貢献できてない。当たり前だよ。私たちが貢献できるのは死んでからなんだから。死んでからってそれ意味あるの？どんなに一生懸命奏でても誰も見てないってのに。そうかな。そうだよ。ミオは誰かに見てもらいたくてここにいるの？誰かに褒めてもらいたくて送り人しているの？
それは任務。私ね、どんくさくてよかったって思ってる。怖いだけでしょ。戦うの怖いよ。この手が人の命を奪っていくのが怖い。みんなよくこんな怖いことできるなって思う。当たり前でしょ。私たちは戦うために生きている。違うよ。生きるために戦うしかないからだよ。ミオはケベスの人の粒子に触れたことある？私たちと同じだった。あの人たちも私たちと同じ思いで生きている。悲しい運命。でも私たちは生きなきゃならない。変えられないならせめて。高く、もっと高く。さよなら。そしてありがとう。去っていく人の声を届けるのが送り人の役目。無駄なものなんてない。その声を感じ取れる限り。声。はあ、寒くてぶっ倒れそうだ。少し休んでいこうか。そうだな。高所の寒さを甘く見てはいけない。確かにこの辺りで休息は必要だ。あの辺りなら休めると思う。ああ、悪くなさそうだ。行ってみよう。疲れた疲れた。ミオ、コロニーオメガについて教えてくれないか。インタリンクで見るあの光景、あれの本当の意味を。うん、わかった。セナ、大丈夫？いいよね？うん、私は大丈夫だから話してあげて。
5年前、コロニーシータの兵士だった私たち3人は突然、理由も知らされないままコロニーオメガへと配属された。戦いはなかった。日々得体の知れない検査が行われるだけだったの。そしてあの事故が起きた。これを、私の全部をあげる。だから私の分まで生きて。みやび、ありがとう。私、何もできなかった。何の役にも立てなかった。セナ、ミヤビってすごいね。送り人としてすべきこと全部これを通して私に残してくれた。本当すごい。私ね、見つけようと思う。私が残すもの、誰かに届けるもの、みやびにもらった私の残りの時間、全部を使って。悔やんだって、過ぎ去った過去は変えられない。でも今の自分は変わることができる。今の私だったら、あの時みやびたちを救えたかもしれない。そういうのってない？あるさ。俺たちだって、もし今の俺たちだったらって思うこと。私ね、その気持ちを持って望みたい。これはその機会。ミオ、オメガとはどういったコロニーなんだ？僕はその存在を知らない。ああ、俺たちも聞いたことねえな。確かアグヌスのコロニーって23期プシーまでだったよね。詳しいね。そりゃ
どっかのランツと違って教練はしっかり受けてたからな。んだよ、どっかのランツって。コロニーオメガはどこにも属さないコロニー、戦闘は行わない。名前こそアグヌスのものを使っているけれど、実態は誰も知らない。オメガを管理していたのはメビウスの Y はオメガで何らかの実験をしていたの。私たち兵士を使って何をしていたのかは M にも教えられていなかった。私が覚えているのはあの紫色の命の日時計だけ。戦わないコロニー、そんなもんがあったのか。 Y は再興した、あのコロニーオメガを。M の記憶か。セナは何か知らないか。私もよくは知らない。配属されてすぐあの事故が起こったから。そうか。オメガの存在も実験も Y の独断。 Y とはそういうメビウスなの。あ、どうした？ミオちゃん似てない。あの命の日時計の色、エセルやカムナビの鉄巨神のと。あ、違うかな。ううん、そんなことない。セナさすがだよ、全然気がつかなかった。本当？エセルとカムナビは命を奪われた。あの事故の時コロニーのみんなも、おそらく Y は私たち兵士の命に関わる実験をしていたんだと思う。そのオメガがまた。ミヤビちゃんもそこにいるんだね。ええ、だから行かなくちゃ。これ以上私たちの命を好きにさせるわけにはいかない。だよね、わかった。私も行くよ。みんなでだろな。ああ、当然だな。行こう、ミオ、コロニーオメガに。ありがとうみんな、今度こそ救ってみせる。良い輝きでしょう。我々メビウスは長きにわたってこの世界と共に存在してきました。しかし長すぎるがゆえ、多くはその存在の意味を失い、世界と共にゆっくりと疲弊している。命の輝きが必要なのです。今以上の輝きがこの世界を救うために。こいつら混成部隊？ありえないだろこんなの。あるもないも目の前の出来事が全てだ。対応するしかない。案外余裕がないのかもな。ミオの言った通り、オメガで何らかの実験が行われていたのなら、彼らはその結果の一つということか。ケベスとアグヌス、どっちも利用しなきゃならない実験ってわからないわ。でもその答えはこの先にある。
再生されたのか。いや、それだったら燃焼兵のはずだろ。ついこの間のムンバじゃん。ムンバ、俺だ、ランツだ、わかるか。やめろ、ムンバ。今度はカムナビか。どうなっている。この旋律は。あれが Y。 みやびちゃん、私だよ、セナ。助けに来たの。もう戦わなくていいの。だから私たちと一緒に。無駄ですよ。再生体に記憶も感情もない。あるのは生きるという闘争本能のみ。本来はゆりかごによる基礎教育を施した上で目覚めさせる。かつてのあなた方のように。そして成人までの10年を戦い抜く。せめえ。この者たちはただ戦うためだけに生きる。同じです、あなた方と。同じなもんか。記憶や感情が今の俺たちをどう生きるかを決めるんだ。それを奪っておいて。幻想です。そもそも記憶や感情とは本能に後付けされた情報に過ぎない。情報だと。ふざけるな。ふざけてなどいません。あなた方はその単なる情報に意味を見出したくてごまかしているだけです。なぜこんなことをする。目的は何だ。メビウスがよりよく生きるために。何。それが Z の望みなのだから。Z。Z はこの世界の断りなのです。故にその分身である我らは超常の力を行使できる。メビウスが Z の分身。私の能力は命の日時計の創造。もうお分かりでしょう。全ての兵士たちの命は私のこの手の内にある。命の日時計とはこの私そのもの。エセルとカムナビの日時計も私の傑作の一つでした。興奮しませんでしたか、あの命のやりとり。そして気づいたのです。灯火も人もその最後に最も強く輝ききらめきを放つ。これこそが我らの最高の糧なのだと。そう、私の最高傑作ともいえるのがこの日時計。命が最も輝く最後の一年、刹那を生み出す究極の日時計、至高の日時計なのですよ。最後の1年だからか。ムンバもカブナビも成人に近い状態で再生されたのは。ワイ、何なんだこいつ。ムカつき加減が半端じゃねえな。ああ、どのメビウスよりも腹が立つ。どうしたのです、
殺し合いなさい。本能の赴くまま殺せばよいのです。いくらでも再生して差し上げましょう。私の命の日時計で。こいつ、さあさあ見せてください。あなたたちの命のきらめきを、今ここに。以前戦った時は鉄巨神に乗っていたが、その時以上に気迫みたいなものを感じる。まさかこれが
逃走本能なのか。みやびちゃん確かに強いけど、それだけだよ。みやびちゃんの奏でる調べはこんなんじゃない。こんな悲しい調べじゃないもの。セナ、ああ、動きにも技にも意志が感じられない。俺たちが戦っているのはムンバたちじゃない、別の何かだ。よく気づきましたね。その通り、基礎教育を施されていないがゆえ精神は不安定になる。それを補うのがこの調べ。送り人は兵士たちに安らぎを与え希望を見出させてきました。私はそこに着目し実践した。お前、送り人の調べを。彼らをご覧なさい。精神の不安定さは解消され、本能のままに行動できるようになった。確かに意思こそありませんが、そんなものは障害にしかならない。ひどい、許さない。みやびを、私たち送り人の調べをこんなことのために利用するなんて。いい調べだね、クリスのオリジナル。まあそんなとこかな。俺も取り入れようかな。ノアにはノアの調べがある。あれはとてもいいよ、とても素敵だ。本当に？前のコロニーで覚えた楽譜を少し変えただけだけど。大事なのは楽譜じゃない、調べに乗せる思いさ。思い？乗せれば届くんだ。見ろ、思いだ。思い？送り人がこれまでやってきたこと、ただそれを奏でるだけでいい。彼女だって送り人なら必ず届く。そうだね、これまで通りの私たちの。ああ、わかったわ。先に出るから合わせて。ノア、ミオ、何を。あいつら粋なことするじゃないか。え？やる価値があるかもって言ってんの。守るよ、二人を。ランツ、セナ、オーサ、任せて。聞こえる？私だよ、ミオだよ。覚えてる？初めて私に送り人の務めを教えてくれたあの日、高く高く命が空へと光が舞ったあの日、あの日からずっと私奏でてきたよ、あなたから渡されたこの調べを。みやび、私に命を届けてくれた人、今度は私が届ける番よ。助けて。待ってて、みやび、今届けるから。
な、いや、ミオ、こんなことが、記憶など全て溶けてなくなっているはず。ワイ、送り人の調べは単なる音符の羅列じゃない。それは奏でるものと奏でられるものとの思いが形になったもの。私は雅から受け継いだ思いを形にして、ただ語りかけただけ。ありえない。Z の断りを超えるなんて、ウロボロスにそのような力はないはず。水の剣、あれが手を貸したとでも言うのですか。ならば確かめねばなりませんね。来たよメビウス。今度は奴か。剣ってやつよりでけえ。なんてでかさだ。ノア、ミオ、ヤズを。ああ、奴を倒してこのコロニーを解放する。命の火時計から解放されたあなた方に、私のメビウスの力は意味をなさない。故に私のこの全身全霊全肉体をもって叩きのめして差し上げます。さあ戦いの始まりですよ。確かめさせて。みんなでの状況を奪って無理やり戦わせるなんて絶対に許さない。助かった。しまえ。
考えがあるぜ。おう、やってやる。
これでどうだ。ダメ押しの絡め手を使ってみよう。この戦法で攻めるべきだ。必ず成功させる。再生させるとは、なんとも素晴らしいきらめきです。その輝きでもって私を、この世界を、もっともっと照らしてみせてください。楽しみにしてますよ。逃がしたか。みやびちゃん、ずっと聞こえていたよ。ミオの奏でる調べ、あの日からずっと。うん、みやびのおかげで私、たくさんの人の思いをたくさんの人に届けることができた。これからだってもっともっと。
素敵な調べだったね、ミオと。そしてノアだ。はじめましてかな。インタリンクで何度も会ってるけど。ノア君、とても素敵だったよ、君の調べ。これのおかげさ。それは君が持っていて。あ、ごめん。大丈夫、綺麗に洗って返すから。バカ、そういうこと言ってるんじゃないの。バカってね。私からミオへ、ミオから君へ、思いは渡っていくもの。君の本当の思いを果たすまでそばに置いてあげてね。わかった。そういうことならこれからも喜んで使わせてもらうよ。よろしくね、ミオ。え？誰よりも素敵な送り人になれたね。まだまだこれからだけど、自信はあるんだ。一人じゃないから。私もいいかな。もちろん。おかえり、みやび。おかえりなさい。ただいま、ミオ、セナ。お前さ、あんだろ、Mの記憶。ユウに、なんでここへ。いいから。あるけど、なんで。教えてくれよ。だから何を。女王とメビウスについてさ、詳しいこと。女王とメビウス。メビウスとの関係とか、秘密とか、居場所とか。抜け駆けは許さねえぞ。なんつ。俺たちだって知りたいぜ、なあ。まあ確かに。しかし、うん、ミオちゃん本当に大事なら全部話してくれるもの。話さないってことはあるんだろ、理由。うん、
女王については私の口からじゃなく本人から聞くのが一番だと思う。 M の知らないこともたくさんあるもの。チュッ、なんだよ、お預けってこと？まあそうなるかな。なんかずっりーな。愚痴らない、私だって同じなんだからね。わかったよ、しゃあないな。会った時の楽しみにとっとくとすっか。ここが目的地？何にもないですもん。本当にここで会ってるのかも。大丈夫、見てて。天空の砦、はあ、すっげえもんだな。こんなのが隠れてたなんて。あそこに女王様が眠ってるのね。ええ、あの頂上部に。よし、行こう。あと少しだ、あと少しでメビウスの支配から世界を取り戻す方法わかるかもしれない。ここか。綺麗な人だな。あれが本当のアグヌスの女王。死んでるんじゃないよね。大丈夫、もうすぐ目覚めるわ。女王様が殺された。耳だな、てめえらの絶望の味を。好きにはさせないよ。せっかく手に入れたこの世界、手放すわけにはいかないからね。
ヨラン、てめえらいつの間に。間抜けすぎんだろ。そいつの半分はメビウスだ。探知することは造作もねえ。それとも M を退けたからって調子こいてたのか。まあおかげでめんどくせえやつも始末できた。 Z の命令も果たせたってわけだ。そういうことか。ヨラン、お前本気なのか。本気って？本気でそいつと、本気で女王。当たり前でしょ、僕はメビウスなんだ。あの時君たちを超えたヨランなんだから。あの時か。そう、あの時だ。なんであの時俺の身代わりになった。俺なんか無視して逃げていれば。なんでって言われてもな。どっかに昔の記憶が残ってて、代わりに死ねば喜んでくれるかなって思っちゃったのかもな。昔の記憶、それしかできなかったから僕。いいよね、ランツはランツなんだから。俺がいい。何にもできない人生ってきっついよ。そういう思いしてみないとわかんないだろうな。あ、そうだ、僕とインタリンクしてみるってのはどう？絶望するよ、僕自身に。メビウスってさ、ナルト以前の自分の記憶が蘇るって知ってた？いろんな僕を見られたよ。まあ大体はいつも同じ結末さ。お荷物はお荷物。僕は僕でしかないんだよ。それはただの巡り合わせだ。俺たちは違う。そうだ、俺たちは、俺はお前のこと本当にすげえって。もういい加減うんざりだったんだよね。でもあの時僕は君たちを超えられた。ここにいられるこの高鳴り、だから今は最高さ。
長とやってやる。梅雨払いは任せるのにな。
この戦法で攻め必ず成功させる。君たちは強くていいな。僕はね、地べたを這いずり回るミミズさ。空を飛ぶことに憧れて、来る日も来る日も大空を自由に飛ぶ鳥を見上げているミミズなんだ。ヨラン、お前何を。君たちの言っていることは、その鳥がミミズさんだって大地を耕しているじゃないか。それは世界にとってとっても大事なことなんだよって言ってるのと同じなんだよ。それじゃあダメなのかよ。僕は翼が欲しいんだ。称賛という名の風を受けて大空を自由に飛ぶ翼が。鳥にはミミズの気持ちなんて分かりっこないんだよ。ヨラン、本当にそれが君の気持ちなのか。称賛を受けたくて君は。当然じゃないか。だから僕はメビウスになったんだ。憧れの存在になるために。これお前が？全然似てねえじゃん。うん、でもね、いつかそんな風になりたいなってダメかな。嘘だ。自分を偽って憧れの存在になってそれで満足か。君の心は本当に満たされるのか。
確かに俺たちは鳥かもしれない。でもそれは強さなんかじゃない。選べないだけなんだ。選べない。俺たちのいる世界がこんなだから。世界は俺たちに一つの姿しか許してくれない。変えなくちゃならないんだ。弱い俺たちのために。弱いノアたちが。あの時笑っただろ。ああ、笑ったともさ。君たちを超えた瞬間だからね。あれは勝利の笑。違うだろ。あの時の君は、あれは本当の君だ。俺たちのヨランだ。何をバカな。慣れたんだよヨラン。君は本当の鳥に。ヨラン、お前の死で俺は変われた。戦いが全てじゃない。選び方一つでいろんな俺になれるって学べた。俺、お前に感謝してるんだぜ。ヨランだって同じだろ。もしヨランも選べたなら、それが許される世界だったなら、そういう世界を私たちは作りたい。取り戻したいの。メビウスになったのなら、もっと他の思い出もあったはず。どんな小さなことでもいい、思い出して。俺、いろんな死を見てきた。価値観と出会ってきた。だから言える。ヨラン、君は一つじゃない。お前がいてくれたから俺は限られたこの10年を生き抜く意志が持てたんだ。だから行こうヨラン。私たちと一緒に。そっちに行っちゃいけないよ。あれも僕だから、あの時体が勝手に。ほんと使えねえやつだぜ。ヨラ、インタリンクか。これではヨラを。やろうが。ディー、お前、夢見るだろう。死ぬ夢、殺される夢。まあ大抵は起きたら忘れてるからね。普通実害はない。たださ、それ事実なんだよな。事実だったら何だってんだ。過去は過去、今は今だろうが。まあ聞けや。夢ってのは過去の強烈な記憶がわずかに残ってて再生されても消えない、なんつうか、まあ不具合みたいなもんだな。だがな、メビウスは違う。こいつが言ったように、メビウスってのはな、なったその瞬間から過去の全ての記憶がよみがえるんだ。
調べに行って最高だな。この前なコレクションを保管してた鉄巨神に行ってみたんだ。コレクションだと？にしろ。このクソ野郎からヨランをひっぺがす。ランツの言う通りだよユーニー、こいつはぶっ飛ばすやつ。そうか、そうだよな。このクソ野郎をぶっ飛ばしてヨランを、そして私も。やれるもんならやってみろよ。代わりにてめえらの生皮引っぺがしてコレクションに加えてやるぜ。
本気で行く。この戦法で攻めるべきだ。必ず成功させる。梅雨払いは任せる。Hit it!
ったか。いいこと思いついたよ。絡め手を使ってみよう。必ず成功させる。教本で読んだことがある。遥か昔アグヌスにいたという強兵士、ブレードでは命を奪わず、鍵爪状の実験で敵の首をはね持ち帰りコレクションしていたという。それがあいつの正体。てめえが原因か。ジェイ、何やってやがんだ。てめえから力が来なけりゃ勝てねえだろうがよ。このお荷物がさっさとよこしやがれ。お荷物。ああそうだよ、だからよこしゃいいんだこの俺に。
慣れたんだよ、ヒョラン。君は本当の鳥に。だから言える、ヒョラン、君は一つじゃない。もう一つの僕。これは…よし、これで行くね。この力さえありゃ、あんな連中…気を使いすぎなんだよ、お前は。もっと自由に好きにしてよかったんだぜ。そんなことする余裕もないくらいの剣幕だったくせに。違いねえ。すまなかったな、ヨラン。もしまた会えたら、ああ次こそ勝とうな。ヨラン、だったな。ああ、ヨランだ。あいつ、全然変わってなかった。でも、これはダメだよ。こんな悲しい選択は絶対にダメだ。ああ、だから俺たちは進まなきゃならない。だけど、どうしよう、女王様死んじゃったよ。どうしようって、
どうにもなんねえだろう。これでは世界を取り戻す方法が。ですもん、ごめんなさい。私の半分はメビウス。もっと気をつけていればこんなことには。てあの野郎、思いっきりぶっ刺しやがって。あと2セテリずれてたらやばかった。あなたたちは。バカな。確かに心臓を刺し貫かれていたはず。血だってあんなに出てたのに。でも生きてる、生きてるよ。ああ、あなたは。よかった、叶ったのですね、女王陛下。私の名前はニア、アイオニオンの片翼、アグヌスの女王です。